俺がフロンティアの戦場で目にしてきた中でもパイロットほど優秀な選手はいない。素早く動き華麗で圧倒的。ラステモンター隊途中位置情報を確認した。向かっている。クーパーやられたらちょっと待て。伏せて。細い体のどこに力を入れて立てばいい。クーパー、俺のタイタンをやる。俺のヘルメットとジャンプキットを使え。これが本番だ。メイン様のパーティーをちゃんとしろ。レンとヘルメットナイフを回収しましょう。バンダーの携帯だとパイロットが逃げた。不正なタイタンの地です。こっちは近道じゃないのか。ラフティモン様正しかったですね。予定通りに行く計画はない。ビディ、そっちへ行くにはパイプ沿いに数え進んでください。僕らの無意識は勝手に研ぎ澄まされてゆくようだ。ベッドの下の輪郭のない気配に目が開くときは心などなくて何もかも壊してしまう激しさだけ。静かに消えてゆく季節も選べないというのなら、我々の任務は特殊作戦217を続行し SRS のアンダーソン少佐に合流することです。オーケー、入りたん信じて。本当の戦いを見せて貴様の力時間がないわ。行きましょう。特攻兵団射撃態勢。機関装置スタンバイ。スキャンしたアークのデータでエネルギー特性を追跡できたな。発信源はここタイコの IM 新基地。ブリスク、こちらスロー。アークはそっちへ向かった。あとはバイパーに任せる。10時の方向に戦艦マルタ。ドラコニスを守っている。マルタ。フェニックス司令官、マルタを出してくれ。了解です。お前の旅もここで終わる。5体満足だな、シルク。昔のペイントでもデータコアをお借りです。まだ英雄になるんだ。大難度。ただで引き受ける。ゴールドウェポンの準備手順ステージ3を完了。座標をロック。フリーポート整形。目標惑星ハーモン。何をしてる。サイドネンジャー。ビデ彼が見える。捕まえた。ここから出して。バカ、ハーモニーに向かって帰りましょう。任せろ。